はい、じゃあ今度また時計グリップ実験していきたいと思います。今回はミドルモデルアスプロフォートレイン、まだ今ちょっと売ってます。9号もなくなりましたけど、でこれ8号なんですけど、私ジャストなんでちょっとサイズ大きめですね。で、まあこれ洗った後、まあまあミドル、あんま言ってないですけど、ミドルモデルでも全然今回実はミドルモデル9500円なんでます、ね、そんな、なんていうか実はこんくらいできるんですけど、はい、これがどうなるのか。で、まあこれまた10分から15分ぐらい乾燥させたいと思います。はい、10分ぐらい経ったんで試してみましょう。なんかベタベタ感がちょっと前より弱いのかな。ちょっとやって、うわ楽勝。ただめちゃめちゃ上がったっていうよりはちょっともともとできるけど、やっぱもともとのグリップ力を超えてくるっていう感じでは情けかな。でもまあなんかやっぱペタペタは、思ったほどのペタペタ感ではない。からまあ新品の時まあまあもちもちかなって感じですかね。濡れた時どんくらいなのかやりましょう。滑りそう。下なんだよ、はい、はい、ということでね、これいいですわ、すごいな。楽勝で濡れた時ももうびちゃびちゃです。掴めるので、はい、こいつ OK です。ただやっぱりその晴れの時とかに使うと消耗をおそらく早めると体感的に思うんで、あんまこの練習の時とか晴れの時とか使う必要ないんじゃないかな。まあ、ただやっぱここぞという試合だったりとか、雨天時だったりとかはその練習前試合前にシュッシュッとやって、まあ、しっかり乾かしてやるのがいいんじゃないかなと思います。いいなこれで。実はですね、これ箱買いしかできなかったんですよ、輸入する時なんで、30本からしか買えなくて、実はもう2箱60本買ってたんですよ。なんで実はもう30本販売開始しました、しれっと。で、この30本に関しては、本来定価は4300円なんですけど 20% オフだから3440円だったかな。でちょっとお試し価格として安く出してるんで、まあ、もしその興味ある方試してみたいなっていう方は Amazon で販売してるんで買ってみてください。でまあ、ぜひ、ね、なんか感想と なんか教えてもらえればありがたいなと思います。実際試合のとか練習でしっかり使った後にどうなっていくかっていうのはまだ検証できてないんで、声聞かせてもらえたらなと思います。ということで今回ミドルモデル実験したらどうなるかっていうのをやりました。ありがとうございました。